今週の自由研究のコーナー。よ、待ってました。で、サンドに行ってみた。ブリッジを1枚かませるだけで良いのかな？もうダメだ、ずっとハムスターやってる。ハムスターは禁止、禁止です。湯気サバチャンネルへようこそいらしてくださいました視聴者様。廃金コロニーへようこそ。すまん隊員の皆さん、もう少し辛抱してくれ。現在、汚染酸素の除去並びに酸素の充填を進めております。完了するまでは薬でしのいでもらう他はないな。750サイクルまで来ても金とは縁が切れないもんね。そういうゲームだからな。聞いた話だと DLC 版は放射線かなんかで殺菌が余裕とか、青人参がどうこうって聞いたな。便利ねえ。どうなんだろう、被爆とかするんじゃないかね。一転して怖くなってしまった。そもそも青人参って植物よりは生物に近いって見解があるみたいだから、完全に未来生物だよな。ラブクラフトの小説に放射線を出してる生物がいた気がする。テケリリテケリリ。怖いからやめて。今週の自由研究のコーナー。よ、待ってました。今回は何すんの？今回のお題はこちら。ああ、あれ本気だったんだ。どういう意味よ？全く、一応、試してみたのですけど、ニュアンスでもうダメそう。大正解。排気量に冷却が全く追いつかなかったわ。冷媒は水かな？イエス、ほぼ0度の水を回したわ。これだと氷点下にすら届かないだろうな。しかも酸素が水素の領域を圧迫する始末。うわぁ、こりゃひどいや。まあ普通に考えればとっくに誰かが思いついて試してたでしょうからね。それを言い出したらキリないんだけどな。しかしこれでめげる島コロニーと隊員たちではない。え？これをバージョン1として、さらなる実験を重ねます。マジかよ。おーマジ。イルタリングベント問題を動画にしてみた。しかしおそらく自己解決しました。問題は白から白に繋いでいたことだったぽいです。前回、思いっきり回答されていた通りでした。マジですげえ幼稚の視聴者様。天才じゃ、そうだな、って。天才はもう聞いたぞ。天狗の仕業じゃー。なんだ？え、ミルさん、どこに行くの？やむをん。お手数をおかけしました。ただいま。はい、お帰りなさい。秒で錯乱しないでくれる？天狗が、それはもういいから。しかし天狗は良いとしてよ。こういう場合、どういう接続が正解なのかしらね？わからん。白から白になるのは妨害できないし、途中にブリッジを入れると、流れが逆転する。緑から白が流れの基本だからな。ダミーで吸気ポンプとか配置すればいけそうだけど、ほんのり漂う違う感。宿題にしましょう。いろいろと試してみたいし。視聴者様は答え書いても大丈夫ですよ。動画を上げるまでにこねくり回しておきますので。こねくり回してみたが、多分、施設の緑、白と、ブリッジの緑、白。これを同一視してるのが問題な気がします。別物と捉えなきゃその挙動は腑に落ちないんだろうな。実際に経路を追跡するとなんでやねんになる箇所がありまして、ちょっと見てください。開始点がここ。で、ニューッと行きまして、途中、もう一個のポンプも合流しますが。つまりを起こしていたのがここ。さらにニューッと。最初に用意したフィルタリングベントがこちらになります。3分クッキングか。で、ここのブリッジがとても怪しい。なんで片言になってんの？さらにブリッジを経由して、この先は宇宙なわけだ。やっぱしブリッジを挟まないとあかんのでしょうね。そうなんじゃないかな。うまくいっていれば正解ってことで。いろいろと複雑な仕組みだから、入念に理解を進めておかないと、後でどえらい目に遭う気がする。で、サンドに行ってみた。ブリッジを1枚かませるだけで良いのかな？これをやらんと逆流するからね。一度、流れを作れば白から白でも良いのかな。結論としてはそうなってるわね。ダメだなこれは。裏できっちり理解してこよう。片手までやるこっちゃないわね。フィルタリングベントの多重化なんて今までやってこなかったしな。勉強あるのみね。おかしいな。ゲームの実況をしてるはずなんだが。湯気サバチャンネルの明日はどっちだ？宇宙空間の冷却周りに手を出してみたが、起動用の電源がねえ。もう石炭にしちまおうぜ、面倒くさいよ。石炭は今、80トン以上あるからやっても良いけども。でも結局作り変えることにはなるんだよな。石炭発電を2基回して、蒸気タービンも繋げば良いのでは？最終的には石炭1基と蒸気タービンで半セルフパワードってか。蒸気タービンが稼働していたら石炭を止めるとかできたっけ？これを見る限りダメそうだぞ。ということは、自動化、自動化。こいつか、ワットセンサー？思ってた説明文と違うわね。でもやりたいことはできるみたいだ。
通電量で自動化信号を出してくれる。つうことはこれを蒸気タービンからの電線に配置して、石炭発電の自動化回路に突っ込めばよいのか。スマートバッテリーからの信号と安堵を取らんといかんね。ま、でも方針は見えたんじゃん。そうだな、それでよしとしよう。呼吸でパフ選手が来てくれたわ。ありがたい。丸ごと塩素室に引っ越ししたからカニのお隣さんがからだったんだ。捕獲はなお頼んでおいたわ。ありがとう。しかしこれ便利だな。補給端末の隣に作っておけば永久的に機能するしね。しかもさ、罠誘引状態にすると爆速で寄ってくるんだよな。引き際を間違えないように、無効化もしないと怖いわね。あれ、こいつって自動化できるのかな？まとめ見る限りはできるみたい。後でスイッチをつけておきましょう。便利すぎて怖いわ。そういや機体タンクはまだ壊してないのね。どこを壊そうかと思ってさ。どうせなら空間を有効に使いたいし。それもそうか。あ、ついでに縛り発表しておきましょう。あーそういうのもあったな。ですね、言うほど縛りでもないのですけど。どっちかというと方針レベルの話なのですが。こんなノリで進めております。アビサライトは天然の断熱材だから良いとしても、寒冷はなんでやねん、と思いでしょうけれど。テラリアをやってる時にバイオームを滅ぼす罪深さに耐えられなくなりましてですね。別ゲの話なんでここまでにしますが、マジ半端ないんすよあのゲーム。特に絡み切って超大型モッドをプレイするとガンガン滅ぼすことになります。ワールドサイズ最大じゃないと無理なんじゃないかねあれ。そういうわけですので不自由なプレイしてんなと思いながら眺めていただけると幸いです。以上、当チャンネルのプレイ方針でした。もうダメだ、ずっとハムスターやってる。ハムスターは禁止、禁止です。そういうわけで石炭発電に逆戻り。なんか、こう、石炭と水素の間にないもんかな。極端なのよね。火力は薪ストーブだけど、水力と風力が欲しいわ。まあ水力の場合は間欠泉の水分を落として回すとしても、風力はなぁ。ダメかしらね。ダメだろうねー。プレイヤーの工夫で乗り切るしかないのか。まあ地熱発電なんかは良い線だと思うし、太陽光だってうまくやれば無料の電力だからな。そうかなぁ？どうしたの？あのさぁ。サンドボックスの宇宙じゃん。これがどうしたよ？ざっくりの話よ。こんな編成じゃん。そうだな。あれ、プラス300ワットか？もう少し詰め込んでも大して変わらないとは思うけど、工夫しないとスペースだけ持っていかれて赤字になるかも。しかし工夫っつってもさ、トリマコの構造はダメダメでしょうね。宇宙スキャナは地下に置かないと。せめてソーラーパネルがスタックできればなぁ。制限付きで良いから。それだとぬるげ確定でしょう。確かに。もしかすると現実世界の方が進んでるかもな。記憶を頼りにググってみた。フィルム状のソーラーパネルがあったわね。ペロブスカイト太陽電池というらしい。あれ？うまい話はないということね。外的要因ですぐダメになるって、なんか小池百合子ちゃんが画期的だとかビルの壁面に展開するとか鼻息荒かった気がしたけど、ダメそうである。えんなり、酸素でも水分でもダメって、もやしっこすぎでは？今時はソーラーパネルも筋トレが必要だな。もうわけがわからん。地下の掘り抜きが進行中ですが、相変わらず地熱による石油の生成に目処が立ってません。ここの掘り抜きを終えて、原油の組み出しを開始するまでが猶予だな。蒸気噴出口の調査は進んでるんだっけ？今、やってもらってる。スーツを着てるから安心ね。あとは噴出量が組み出しに耐えるかどうかの問題になる。もしも耐えられない場合は、メインの水源から引き込む羽目になるわね。そうなったらパイプを伸ばすよりも縦穴を作ってため池にした方が早そうだな。配管のパスタ問題はもうゴリゴリだ。そうならないことを祈りつつ、動画を締めよう。はいよ。ご視聴いただき、誠にありがとうございました。